はい、ありがとうございました。もう一度彼らに大きな拍手をお願いします。素晴らしいダンスを披露してくれましたね。T-Soulダンスカンパニー親父ダンサーズの皆さんでした。じゃあせっかくですからね、ちょっとメンバーの方に若干コメントをいただきたいと思うんですけども、じゃあよろしいですか。こちらの方に上がってきていただいて、じゃあ男性の方ですよ、大人の方ですから、じゃあもうちょっと前に行きましょう。はい、それではご自身でお名前と、はい、荒木さん59歳。ありがとうございます。じゃあどうぞこちらに。はい。で、はい、そのままマイクを。はい、ありがとうございます。高島と申します。当年80歳でございます。高島さん80歳。もうありがとうございます。それだけで皆さん拍手をしてくださってますけどね、素晴らしい素晴らしいダンサーズ。今回この親父ダンサーズ、これグループ名が T-Soul ダンスカンパニーという名前だそうなんですけれども、またどうしてこういう風なメンバーが集まるきっかけというか、そういったのはなぜ集まったんですかね。そもそもですね、はい、ダンス研究所で我々いっぱい集まって、はい、ストレッチ体操から始まったんです。最初はストレッチ体操がきっかけだったんですね。それからだんだん熱が入ってきまして、熱が入ってきて、教会でいきましょうという計画でございます。もうせっかくだから発表会的にやっちゃおうということで。でも先ほど見せていただいたちょっとストレッチとは随分違って、なんかノリノリな感じで。随分苦労してます。苦労されてる。先生が無理なこと言うとです。先生が。なるほどなるほど。そうなんですね。でなんかこのグループのスローガンっていうのがあるそうで。はい。常に若く。常に若く。女にモテたい。それですね。それはもうおいくつになっても変わらないっていうのは分かります。それはよく分かります。男性の方皆さん同じなんじゃないかなと思うんですけれどもね。で今後の例えば目標的なこういう風になりたいみたいな、なんかそういうのとか、なんか大会に出たいとか、なんかそういったのってあるんですかね。いや私から申し上げますと、はい、年齢も年齢ですので、そろそろ上限かなと。そんなことないじゃないですか。上限はないんじゃないですか、多分。とりあえず健康でこのまま続けれればいいな。なるほどね。健康維持。はい、大きな大会出るとかそうじゃなくて、年に何回か発表会とかそういうところ出てる形で、末永くね続けれればいいなと思ってます。そうですね。じゃあ今後の活動逆にね、皆さん楽しみなんじゃないかなと思うんですけどね。今年はもうあと2回あります。もう決まってるのが。ちなみにそれもしあれだったら教えていただいても。9月にですね、教育文化会館でチャリティー関係のあれで9月に教育文化会館であると。10月は恵庭で、恵庭の方、先生がT-Soulのダンスのバレエの生徒たちと私たちと一緒にコラボするという感じですね。素晴らしいですね。でもしかするとね、今日ご来場いただいている方々の中で皆さんを見て、ちょっとこれ自分も挑戦してみたいななんて思う方も中にいらっしゃるかもしれないじゃないですか。なのでもしあれだったらちょっとコンタクト先とかどういった形で。そうですね、札幌の住川で一応ダンス教室でスタジオを持ってるダンスカンパニーなんですよ。札幌の住川で、2条2丁目かな。2条2丁目。でそこでT-Soulダンスカンパニーというホームページありますので、そこで一応ストレッチとかそういうのも募集してますので、参加できる方がいればもうどんどんもう大体60から80がほとんどなので、7割方が今。そうなんですね。じゃあ40歳50歳ぐらいだともう随分若いなみたいな。そうです。今3人いましたけど、若い人がね。若い人も50歳と40歳と30歳。若いですね。あとみんな60以上ですので。なるほど。全然出れると思いますので、一緒に。じゃあ一応普段そのスクール内では一応ストレッチ的なことをメインにやられてる。ストレッチも半分やって、半分。発表会のために半分。今みたいなパフォーマンスダンスを一緒にやってるっていうこと。なるほど。じゃあホームページの方で T-Soul ダンスカンパニーで検索をしていただければヒットして、もしあれだったら通っていただいてね、皆さんのグループの一部となって、よろしくお願いします。皆さんどうでしょうね。ぜひ男性の方よかったら彼らと共に一緒にダンスを踊ってね、披露してみていただくっていうのもいいんじゃないかなと思いますね。じゃあ今日は本当にどうもありがとうございました。お疲れ様でした。この後は美味しいビールがすぐそこでお待ちしてますので、ぜひ着替えていただいた後はピリカワッカで楽しんでね行っていただければと思います。どうもありがとうございました。皆さんもう一度彼らに大きな拍手をお願いしたいと思います。どうもありがとうございました。
素晴らしいダンスでしたね。ぜひ皆さんもよかったらねこちらのダンス、参加してみて、男性の方ね参加してみていただければいいんではないかなと思うんですけども、それでねそろそろ皆さん時計の方